皆さんおはようございます。おはようございます。時刻は7時を回りました。6月15日水曜日、モーニングクロス、堀潤です。冷やす真由子です。いやもう6月もあっという間にもう進んでいきますね。はい、堀さん調子はいかがですか？調子悪いです。悪いですか？いいですどっちですか今の状況を見ていただければ分かるように、実は今日僕二度寝してしまいましてですね、はい、髪の毛を洗う暇もなく、慌ててモーニングクロスのスタジオに駆け込んだんですね。はい、はい、そういう話は全く必要なかったと思うんですけども気を引き締めてやっていきましょ う。さあ24時間皆さんからの、コメントお待ちしております。ハッシュタグクロスまでお寄せください。さあみんなの意識調査ですが、今日のテーマは何でしょうか？オックスフォード大学が行ったある調査によりますと、友達の数は25歳を境に減っていくというんですね。今日の投票テーマはこちらです。一生付き合える友達は何人いますか？5人以下、6人、10人、11人。まあでもそんなにたくさんいないんじゃないかな、大人になってくると。どうですか、宮瀬さん。何をまあ基準にっていうところはありますけれども、まあ6から10はいるかなとは思ってはいますけど、自分ではね。なるほどね。いや、僕ね、友達と親友の境みたいなのがよくあ、それもありますね。女性、割と親友って言いたがらじゃないですか。うん、私でもちゃんと侵入っていうのは厳しくちゃんと審査がある。審査してますね。年収とか。そんなことないですよ。そんなことないです。さあ、押さえ方ご紹介しましょう。ツイッターで今日の宮瀬さん、ジョイさんみたいですね、はい、そうですね。確かにちょっと白衣っぽい感じですね。そうですね。手術できそうですね。はい。